もうどこへも行けない地域です。でだけどいろんな人たちがもうこのどん詰まりに来て頑張って生きてきて、本当にお米を作り人も増えてきた。でそれで頑張ってきたんだけど、その国が近代になってだんだんこう農業を捨てていくとか、こういう大変な思いして、頑張ってるところを切り捨てていく方向になっている。でそういう中で地元の力が落ちてきたわけですね。でそういうのをなんとかこの人たちの気持ちに沿って、やっていくような美術ができないだろうかということで、始めました。で美術っていうのは何かアーティストがものを作るっていうよりは、その地域の本当に大切な特徴を生かす。でそういうことを明らかにするような美術っていうのはたくさんあるわけで、そういったことを始めていこうとしたわけですね。で実際に割と地域が元気になったりしてきてます。で例えば穴山の場合だと、これはもう本当に小さな集落ですね。だけど一つ一つの集落っていうのはやっぱりそこに一番のリアリティがある。その集落単位でいいコミュニティがあるわけですから、それが何か頑張ってよその国とか場所とつながっていくと本当にいいなと思ってるんですね。まあさっきね照次君は、その安全なっていうようなことがメインだって言ったんだけど、多分ね多くの人はやっぱりずっと代々こう自分のうちでこうやってきたわけですから、一つは自分のところで荒らしてしまいたくないっていう思いはもちろん必ず持ってます。でもう一つは、例えばこの村の集落の中の田んぼが荒れたら、ここは住む意味がなくなると思ってる。ここの村の中に田んぼがあって、自分たちで作ってそれを自分で食べられる。じゃあそれが田んぼがもし全部草ぼぼになって、じゃあここにじゃあ次に、じゃあ家を建てようかっつった時に、ここに建てるかったら僕建てないと思うんですよ。未来がないから全然。で、60まで頑張ってください。で、65まで頑張ってくださいってこう伸ばしてきて、もう今80まで頑張ってくださいって。で、80近くなったら85歳まで頑張ってくださいって言おうと思ってるんです。この人のお父さんは93歳ですよ、今。まだ頑張ってる。じゃあ、津南での生活2泊3日よろしくお願いします。はい、お願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ、今回も僕と恩田照次さん
それから、松本恵美子さんって皆さん知らなかったよね。松本さんはあとちょっと自己紹介してもらいますけど、東京からこちらの方に、来てもらった方ですので、後で自己紹介してもらいます。そうです。5月の連休の頃でもまだこの上に雪があります。新潟県の中でも、新潟県に登録されて県で登録されてる場所なんですよ。はい、でも昔は僕が子供の時はもう全部まだこんなところはまだ田んぼ、そこも田んぼですから、もう昔はここまで歩いてで稲を背負って家まで。所以这里有在养牛吗？像台湾会有牛，那这里会有牛吗？僕がね、今6時から50年くらい前まではもう牛とか馬でやっぱり引っ張って後ろでね、同じですよ、同じことやってましたね。はい。一样是有牛，用牛来运输的。耕作这样。可以问一个问题吗？这边有打猎嘛？就是那个山，就是像我们客家人，我们做山鸡，我们就是会去山上放兽夹、抓山猪啊、山羌这些野生动物来吃这样。像这边会有这样一个行为。こちらはね、イノシシって足短くて雪が多いためにイノシシってこちらではいなかったんです。よしイノシシが生活できなかったんですね。イノシシ足短いんで雪が深いので、ところがこの10年ぐらい前からどんどんイノシシがこちらに来るようになってたんです。なんでですか？どっから？だからね、雪のせいじゃないと思うんだけど、やっぱり温暖化っていうのは一つ絶対あると思いますね。だから多分どんどん増えてきて、餌を求めてだんだんこうなんて言います？こう少しずつ周りに移動していっているのかなという気もしますよね。昭和39年です。僕が小学校5年の時、ものすごい大雪だったんですよ。で僕もさっき言いましたけど、親父が、出稼ぎに出てるんで、子供の頃にそういう雪で本当に苦労したので、もうその時にここには住みたくないと思って、もう高校終わったらすぐ東京に出たんです。でもその東京から戻ってきてからもすぐここがいいっていうふうには思ってなかったんだけど、やっぱり40歳に近い頃になってから、いや本当にここはいいとこだと。这个是我这次有来日本有一个就是一个演出，然后我做了一个春夏秋冬4个稻草人，那这是其中的夏天。那我在这个这出戏里面也是扮演夏天的农夫这样。对，然后像这样的一个技法的话，源自于说我们客家人他有一个茶寿，就是用所谓的茶寿呢，就是用稻杆像编成这样子，然后它是可以把那个茶壶放进去可以保温的作用这样子。然后我是用这种技巧来延伸出这样的一个装置。もともとあるんですね。そうですね。こういうその編み方自体はありますね。然后像这个火焰的造型呢，因为它是夏天嘛，夏天它是通常都很炎热的。然后这个造型是来自于说
我所住在的那个村庄，它那个庙宇，它那个火焰的造型，然后我只是就是把那个火焰造型拿来用这样。見て見て。これ外が見える？他说你看得到外面吗？看得到啊，因为見えます这边見えます。对，这边有那个ちょっと見える。隙間がこれ多分松本さんにはちょっと没关系，他可以带着。え？哦，おお見えた見えた。哦，酷啊！あ、これも走れるんだ。面白い。よくできてるね。これは藁でしょ？わらです。ね。で藁細工を始めたのはもう、15年ぐらいなのかな。15年前でここで藁細工を守ろうっていうおじいちゃんたちがいて、でそこへ一緒に入れてもらったんですよ。やっぱり藁細工もこう廃れていくばっかりの文化だったので、誰かがこう始めないとなくなってしまう。こういうのの作り手もいなくなっちゃうから。可以问一下，像他这个作品，它是、这个造型是传统的造型，还是说他自己去发想出来？前ここにかかってたものをそっくりそのまま大きさと太さとはそのまま再現したんですけど、ここにほら16年もかかってたので、もう真っ白になってたんですよ。それで実を刈り取った後の藁を使うもんだと思って、で後で中ほぐしたら青い藁を使ってたんですよね。でそういうちょっと多少違いはあるんだけども、元あったやつを一応大きさと長さと再現して。那他完成这个作品是他独自完成，还是说有跟社区的人？那如果跟社区的人有多少人一起？私が作ったのはこれをこのなんていうのかな、全体を。一本一本を包んでる皮状のものだけなんですよ。でシート状のものを編んで、でここでつなげてあるんだけど、こことかこことかでつないであって、で短いこう藁を長く見せてる。でそのシートを編んだだけで、あとは小学校にみんなで集まってもらって、中の芯を作り、シートにくるんで、でみんなでこうよじってもらって、で作ったと。で私はその時何にもしてない。じゃあ何人ぐらいの子供さんで一緒に使われたの？青年団とか、おじいちゃんたちとか15人ぐらいいたかな。でやっぱりこれも前作った時の方はみんな亡くなってて、でその時に手伝いで入ってた若い人たちが今おじいちゃんになって前はこうだったって教えてくれたんですよね。だから今回もなるべく若い人もわけわからなくても入ってもらって、次の時はその人たちが中心になって作れるようにと思っていろんな人に声かけてもらったんです。で本当はしめ縄を作るのは家の来自台湾的米咯，台湾の美濃から来た。台语老板米咯要自在，主要来台边的木瓜园，正係貴重鋼鐵。
親父が農薬を飲んで自殺したため莫大なパパイヤ畑を残した。それゆえ私は起床して百姓になった。大家你懂个听呢？主导大量农药，但大体危害。それで知ったのは、ふるさとの大地は大量な農薬に汚され、那么看到，看到农民里面呢，正港镇黑暗厉害嘞。そして周りの人たちもがんにかかって死んでゆく。不导致在定成一个用资源用法的钢铁人。そして心に決めたのは、自然農法を扱う農夫になること。看农业体验活動來推廣，來對土地友善、保護環境的觀念。そして広めたいのだ。大地を優しく自然に悠然な考え方を。問他搞了體會，大地母親無私使用萬物奧妙。そして知らせたいのだ。この大地という母が我々を育てた素晴らしさを。香港没有很厉害，这个真的很厉害。中文那个就不会有打草图了。这个对啊，是吗？在我们美容会哪里吃啊？其实这边的艺术品都是比较没有直接讲农田，他们想放工资田的，就是他们是用木质的，但是整个感觉好像工资田，就是说像香港为例，其实我们的田是被工资田围住的，我们一直都被他们吃，对，因为这边城市跟商圈比较远，但香港就在旁边，他要把你吃掉。那这个是其中第一，其实第二，其实这边也是城市要吃掉商圈，只是距离比较远。但这边没年轻的原因也是被他们吸走，所以也有同一相同的意涵。很多香港的学生其实完全跟我小的时候一样，根本对食物是完全没有理解，因为我们还标榜自己是食物天堂啊，什么东西都有，但其实我们真的是食物的沙漠，我们什么都没有，99% 都是进口的嘛，那就一直在做一个尝试，就是如果年轻人慢慢接触，重新接触会发生什么事情啊？所以就开始做这个。一来的时候全部都是雪啊，因为我们几个男人啊，就等啊，没事干啊，然后开始融雪，就开始开田，也是不知道要在这里干什么东西，但是慢慢开始种菜种米，就会观测旁边的农夫做的事情。那这个已经进入了一个很有意义的事。然后第二个就是看我们的种子到底它的生命力有多强，在完全跟香港不一样的气候，完全不同的方法，到底它会怎么样生存？香港内学，你去别的地方之后，你就会发现自己的一些特点，好处或者坏短处。那我觉得这样的农业交流真的比较少。那但是如果我们往前的未来，这个是一个很重要的课题，越早做接触越好。トマトを食べるよ、カラス。今はない。でも多分来週。我们其中一个想探讨的方向是，它 MPO 有一个棚田银行，但是它就是常规的，都是农药、化肥。然后我们在想，有没有可能我们跟他们一起合作？因为他也是做一件很了不起的事情。那个年轻农夫他35岁，然后他是那个带头整个宋代的棚田银行。他说他有一天在插秧的时候下大雨，然后有一个老人家70、80岁，拿着扇子，然后站在他后面，然后他说：“老人家，有什么事情啊？”然后他说：“我太老了，我不能下去，你可以带我管理我的米田吗？”
有好，所以我们想看看他有没有兴趣可以一起合作，把他的棚田慢慢转化为半有机或者传有机。このプロジェクト、この棚田の保全活動なんですけど、しかもこの松代っていうかなり限定されたエリアの、棚田の保全活動をしてまして、それももともと2003年から始まって、今もう12年目ですかね。この松代能舞台っていう建物ができた時に一緒に立ち上がったプロジェクトなんですね。で、僕が来たのは、6年ぐらい前、2009年からなんですよ。でそれまではなんていうんですかね、普通に東京でアパレル関係の仕事をしたりとかしてまして、ただなんかその卒業した大学が美術の大学だったんで、美術になんか関わりたいなと思ってたところ、なんていうんですかね、たまたまこの場所のことを知って、で、たまたまこの棚田バンクっていうのの前の担当の人が稲刈りをやってまして、そこに参加したのがきっかけで、なんていうんでしょうか、棚田と田んぼと農業とアートっていうのが同時にあるこの地域がすごい面白い場所だなと思って、でたまたまここの職員の募集があったんで応募してこっちに来たっていうのが僕がこっちに今住んでる最初のきっかけですね。田んぼただ守ってればいいっていうよりか、その田んぼ自体がいろんなこの村の人の生活の文化の一つだっていうふうに考えてるので、お米はもちろんできなきゃいけないんですけど、ただでも田んぼの周りにいるその人たちとのネットワークみたいないろんな人がそこに集まってくるっていうのが一番重要な棚田バンクの取り組みの一つですね。でお米が美味しいっていうのはそれで最低限守んなきゃいけないところなんですけど、そこが結構難しいっていうかこれずっと遠い将来ではそれちょっとやりたいなと思ってて、今回こちらにいらしてくれたユンさんとかのところに少し僕も教えてもらいに行ったりとかしたんですけど、知識としてはちょっと持っておきたいなと思ってるんですよ、ぜひ。でなんですけど、ただこの地域の農業っていうことで考えた時に、この地域っていうのはまず過疎高齢化でもう今田んぼが維持しきれない、お年寄りが平均年齢でいくと今65歳ぐらいのお年寄りがお年寄りって65歳まだ言えないですけど田んぼ工作しているような状況で、もっとこの奥の方に行くともう70歳が平均年齢でやってるような田んぼがあるんですね。でもともとはそういう人たちはもちろん有機農法でやってたんだと思うんですけど、それがだんだん今できなくなってるっていう状況があって、仕方なく農薬を使っていくっていう状況になってるんですよ。でそういう状況を踏まえるとまずは地域の人たちのに対するリスペクトっていうか、そういうものを大事にしたいので、まずは地域の人のやり方っていうのに従ってやっていく。でそれで地元の方の理解を得られた時に少しずつそういった有機農法をやる場所とかもやってみたりとかしながら前に進んでいきたいなと思ってるんですけども、今はちょっとまだその段階には早いかなというふうに正直思ってますね。荒れてく田んぼが多いので一枚の田んぼに手をかけるというよりは、まずはこの今ある田んぼを維持していくというか、キープしていくっていう意味で少し農薬を使ってでもやっていった方がいいかなというふうに考えてますね。
如果艺术节商圈的艺术节，一开始理念是开放、自由、有空间去创作，但如果到最后只是城市的人来这里玩、开心、游玩，其实这个只是城市发展的一个延伸的游乐场。那也是一个侵略。对，那是没有意义的。大地艺术节不会丢进这个 trap。我觉得作为一个艺术节，它是很成功的。作为一个探讨当代艺术怎么发展，它是很厉害，真的很厉害。把艺术这样放，然后老人家、年轻人、工作坊，然后作品待在这里几年。让环境跟社区连接，这个真的很厉害，这真的没有其他地方会做到它这样子。但作为一个环境，如果要从环境公益的角度去看，就会很多事情可以讨论。但是它目标如果是让老人家开心，我觉得是很成功，因为原本是花的钱，就是因为有这种东西才会有人来。把他的田就栽种嘛，所以我觉得大地艺术节作为一个当代的艺术很厉害，是很好。我们这边的晒法是铺平，其他地方的它会弄个小山丘，我外婆家就是那样，我小时候有看过。就在表面所以他们要一直翻，一直翻，一直翻那样。那我们这种是比较快，面积比较大，可是这个翻的那个频率就要更多。其实咧，翻日本来有对一家的一种创作来讲，冲击有一种想法啦。想法就会讲，真正讲人讲井底之蛙含水可能是是无相同。你记唔记就迄个做伙方，唔做做伙有勇士来，唔去做伙安尼，像阿嬷讲班杂不齐，班杂不齐的方，就比方讲就一个某一个转扬出来。所以讲，目前提米龙来讲，小有名气啊，米龙安提，按讲真少喺含水的时间，运用的都已经变咯，系啊，就相当讲，虽然为上海讲定下来就，除了讲。
重新回归自己是农夫的角色之外，会重新去思考讲，我认为透过一家的作品，对土地、对甚至对沙气、对环境那种去传达出来。像我来做立小的时候，每天我就会幻想说，钟立和他就出现我在我面前，还有或者是铁云老师，他就在这走动这样子，对啊，然后就会，其实我在做，虽然我做都是重复的动作，可是脑袋瓜出现的那个画面是说钟立和他的文学里面出现的那个场景，对啊，他会很鲜活的就出现在我的脑海里面，然后就有些时候就会是一个感觉好像一个实境跟幻境的一个交错在重叠的。对啊，所以这个时候做这个作品的那个鲜活感就会出来，就变成说，其实我不用很多的去画那个草图或构图，因为这些东西在我的脑海里面就呈现出来。所以我现在在练习的是如何把这个感性，把它那个透过语言的沟通给它讲出来。因为这个是我比较欠缺的部分。次は上桑名川です。降り口は一番前のドアです。あげるけ。これじいちゃんの手だったらすごい太いね。それに力がなくなってきてるから丸め方が柔らかいね。そうじいちゃんの丸けたのは柔らかいんだよ。ばあちゃんは割とギュッと丸けるんだけどさ。難しいです。まずうちの父母ぐらいに元気が良ければあと30年可能なんですよね。これはね、その人の体力といいますかね、健康状況じゃないですか。健康であればでも20ぐらいかな、もうあと20年できるかな。ちなみに今バインターで買ってるのはうちの息子で、休みになると、田植えとそれから今の稲刈りには手伝いに来てくれるというところがあるので、お手伝いがあればなんとか
ですけども、ハゼかけの場合は一人じゃできないんです。ですので家内も私と一緒以上に健康でないとやれませんよね。魅力って例えば僕らが分からないことっての結構いっぱいあると思うんですよね。だから例えば鎌倉から子どもたちが来てすごい日常僕らが感じないことを感じていくっていうことは僕らが知らないところですごいそういうところの魅力がいっぱいあるのかなっていうふうな気がします。で要は僕らが住んでて魅力っていうのはやっぱりさっき言ったように雪が消えた時に出てくる例えば山菜の恵みっていうものとかですね。であとはやっぱこう四季折々の環境っていいますかその時のなんて自然の自然っていうのを僕らはあんまり感じたことはないんだけどもそういうのがきっといいのかなっていうのは気がします。だから実際住んでる僕らよりは多分、来て喜んでくれる子どもたちの方が多分魅力っていうのを僕らより知ってるんじゃないかなと思います。例えばカエルにしたって僕らもいるのは当たり前だしそれを触ろうとはしないんですけどでも来た子どもたちってカエルとかトンボとかってものすごい喜ぶんですよね。それが一つのやっぱりそれが身近にいるっていうこと自体が魅力なのかなっていう気はします。8時半ぐらいにここ出て9時ぐらいから始めようかな。明日も天気はいいでしょ。なんかね、夕焼けになってきたから。关西农法的那个木瓜的产量很多，尤其到这种夏天的时候，就是那木瓜感觉采不完。可是看到这么多木瓜，心中是快乐不起来的，因为不是看到钱，因为我量多的话，别人相同量多，所以那个亚加斯归大啊，因为安尼我经常都5个元、6个元嘞，有的会台版归，他会故意去弄农民。我爸爸以前读过，就一种茶诶，最慢慢咯，吼，我差不多会2000斤，按个伊买，伊厂商就买差不多4000元啊，5000元嘞，可能2000斤买4000元、5000元嘞，所以就变成讲，专门我爸伊都落的时间，虽然讲中国都木瓜，技术过好，产量过大，可是他们不会快乐。就那样，就都自然。那我回来之后，反而我发现说，我承接了眼泪中这种恶性的循环。那就以我二姐来讲好了，你看以家本那里还赶紧相同通种，就安尼两度一片。加过去刚刚讲，真是他们可怜啊，所以尤其用这种惯性农法的，安尼人个人去做去杀药的，研出去调药的。然后天书用的棒杆那一条，其实伊虽然伊唔免伊去杀，不过伊相当去吸药的。不过对人来讲，因为一种想法讲那个命啊无法。佢比较呢，遐个用过来就再往前推，因为这个一个佢现实的利益，看到俺妈妈身体，也过伊来附近的阿爸美人的身体，看连多落的时间，作为神人，多花的时间，吼，还看到俺哋，向俺哋讲啊，自家是死鸡马屁。
因为我觉得那个是一个当然等于强的一种恶性的循环。可是刚刚我提那个大环境，可能冇办法，也冇办法跳脱开来。所以我当初我转安尼有机时间，唔杀药的，唔杀除草剂，都来到红色的时间，因规反对，因讲唔来个，做唔到使啊。系啊，酒店啊，你蔡家龙他廿8我想弄哦，喺度看说唔会因为累啊，落卡，迄年再继续安尼面下去啊，就唔会再累，安尼落卡，就来。我们经过这样的一个阶段，哎呀。你阿都会做乜嘅？就 yellow 配音的。而且巧红啊。小红。红，大家安尼红。米糠。米糠。无巧来也有会特喷啊。就一下就一戳在那边。靠这个。yellow 配的哟。美好的生活的状态，对我而言呢，就是你会到田里工作的时候，就可以看到满天飞舞的那个蝴蝶，还有蜻蜓，对，那个虫鸣鸟叫声，对，然后就是一大早起来可以看到这样的一个日出的景色的变化，对，觉得就很漂亮。然后像为什么我们都要用割草的？然后包含说这个石头的拨坎，所以我觉得说这个是一个地形的维护，对，因为现在大部分这个都被水泥化了，对啊，你这个水泥化之后，那个生态整个就不见了，对啊，然后我们在做的就是，我觉得说我们每天都在创造，都在维护说我们要享受的那样的一个生活的环境，工作的环境。对啊，然后如果说这样一个状态是可以保持下去的，就是到至少到我觉得说我们到60岁，我们还是会务农啊，对啊。我也没想到有一天我会在这里务农，我会当农夫。可是说实在的，就是那样的生活，那时候的生活其实自己也不喜欢，可是就只能选，应该说我只看到那样的生活可以过，也只能过那样的生活。对，然后回来之后是。这样的环境反倒去看到有更多的可能性，因为它就很单纯，可是单纯的生活里面却是有无限的发挥空间。这个都是早期啊，因为旁边就是河滩地嘛，然后他们在整地的时候，有时候就会就近。拿那个石头来去拨坎，其实这种比较好，是因为我觉得它是会呼吸的，就是它其实是活的啦，然后什么东西都可以躲在里面啊，蛇啊、蛙啊什么的虫啊都可以躲在里面，它是比较稳定的力量。这边一棵树在这里，它其实久了它会把拨坎弄坏，所以拨坎其实是需要维护的。我们以前回来务农的时候啊，最幸福的时候就是这种时刻。那个是欧巴吗？像我早上5点半就醒来了，就自然醒了，没有为什么。你用工作模式了？前几天一直睡，可能那个状态是还没有回到说要工作这件事情，所以就会一直昏睡。所以还是要认真工作。
本当にきっかけはやっぱり交流でしたね。だから例えばなんか観光地とかいわゆる観光スポットというところがないところはそんなお客さんって来てもらえないんだろうなみたいに思ってたんだけど、でも来た人はそんな特別なところに行かなくても、もうこんなところで普通にその自分たちがやっているそのものがなんかその喜んでもらえる。だからあまりそのイベント的じゃなくて普段の生活の中にこう入ってもらえるようなことが多分いいんだろうな。そう実際そういった先生もいますので、それはすごく、自分たちにとっては、目から鱗みたいな部分でしたね。最終目標とすればやっぱり定住に結びつけたいのは結びつけたいわけです。でも、例えば国の政策でただその地方に行きなさいみたいな形でやられても現実的にはうまくいかない。でももしかしたらこの小学生の頃からずっとこう来たことがあって付き合いをこれからもこちらもずっと発信をしていく。で同じところから毎年毎年また違う方が代わりにこう来てつながることで、もしかすると例えばですけどね、1000人来たうちの1人ぐらいは来るかもしれない、あるいは2人ぐらい来るかもしれない。でもこの30件なり、全国で130件のところに10人来たら全く私変わると思ってるんです。だからそういったことをしていきたい。でさっきも言いましたけどみんなやっぱりここは例えばその冬雪が降るけどその春先のそのなんて言いますか、春のその素晴らしさなんていうのはよそにはないもんだと思ってみんな思ってるわけですよ。だからやっぱりここに今いる人たちはやっぱりここに住んでいたい。その住んでいたい人がここに住んでいくにはやっぱり農業をやって少なくとも荒れ地にしないってこと。そのためにかなり皆さんが老体に鞭打って農業やってると思いますよ。それは多分そういうただ現金欲しいっていうことではない部分でみんなが頑張ってるんだなと僕は思ってますね。世界は相当厳しい、地球環境も厳しいし資本主義も危なくなってきた。で国の方針もちょっと微妙、危ない。でそういう中でそれぞれの場所が周りはどうなろうともなんとか自分たちの場所に誇りを持って生きていけるようなそういったことに手伝えることをやっていきたいと思ってますね。ただありがたいことに例えば今回も200人以上の人たちが世界中から手伝いに来てるわけですね。でそういう国を越えていろんな人たちが手伝っていくっていうことができてきた。でそれが世界中でいろんなことが起きていけば少しは何か希望が持てるかもしれないと思います。もう最初から全部ピンチで1回ごとにちゃんとやれるかどうかっていうのが本当に大変でしたね。ただそれはそうでもう1回ごとに本当に大変なんだけれども、ただ将来どうでありたいっていうことだけはずっと思っていたからやれてきた。